My, my,
うん。うん。うまい。うん。うん。うまい。よいしょ。
あー、うまいな。静かですね。夏の焚き火、なかなかええもんですね。サントリーのホールド、もう空です。今日はこれで終わり。あー、うまい。あー、落ち着くな。
成です。これ昨日実は昨日もキャンプ行ってたんですけど、それのパンの残りです。これをちょっと焼いて一緒に鶏と一緒に食べましょう。炭の上で焼いてみましょう。いや焼けたかな。いい感じですね。よし、いただきます。うん、うまい。パンいい感じやな。香ばしいと美味しい。